マイノリティウサギの洞窟カフェ。目覚ましは鳴っていたけど、私は動けなかった。気づけば、ただ眠り続けていた。泣き疲れて、ただ眠るしかなかった。脳も心もエネルギー切れで、ただ眠るしかなかった。本当は、何もできないくらい、傷ついていた。そんな時、あなたはどんな回復方法をとりますか？